皆さんこんにちは。釣り動画を配信しているアキラです。今回は浜名湖でチヌの餌釣りです。全然食わないです。そうなんですけど、見えてるの食わしたいんですよ。おっしゃ、来た。あっと釣れたわこれ。でけえ。ねえ、綺麗。黒鯛。持って帰るかな。
何なのかなこれ。カンカンされもう入れ食い入れ食い。効くなあ。よいしょ。でかいなまた。でかいね。いや楽しかったですね。この後同じようなサイズをもう1本追加することができて、ほんと満足して、午前中で帰りましたね。楽しかった。で今回使ったタックルなんですけど、メジャークラフトボルキービッグレイクカスタム7フィートミディアムにシマノバイオマスター3000、1個前のモデルですね。で P0.85 にリーダーがフロロカーボン2号、フックがチヌバリの2号、ガンダマが 3B です。最後までご視聴ありがとうございました。パソコンの方は画面の登録ボタン、スマートフォンの方は画面枠下の登録ボタンから登録お願いします。